まもなく1番線に各駅停車成増行きが10両編成で参ります。安全のため黄色い点字ブロックの後ろまでお下がりください。1番線に各駅停車成増行きが参ります。黄色い点字ブロックの後ろまでお下がりください。安全のため駆け込み乗車はおやめください。